しょ。カルビの店。今日風が強いね。ビュンビュン。すごいね。ということで、今日は早くね、作業を、ね、作業って言っても今日は芋をしてたね。はい。で、今日はどこ行きます？今日は赤から沼津店に。赤から沼津店にね。行ってみましょう。ああ、ランチ食べ放題だ。そうそうそう。日曜日もやってんだっか。日曜日もやってんだ。まあ食べ放題って言ってもね、タッキーはね戦力にならないので、タッキーは飲み放題の方でね頑張ってもらいましょう。食べ放題、飲み放題に行ってみましょう。右側が沼津駅。カラオケのラジオシティね。ラジオシティ。ちょっと上から階段で降りてみると下ろしてもらったら歩いていきましょう。じゃあ、よいしょ。今日は食べ放題290円ランチと飲み放題を食べています。90円ランチ、この後鶏と豚ですね。お疲れ様です。乾杯。一杯目はね、食べ放題、飲み放題も来てしまいました。よく食ってね、よく飲めよ。すがちなかった。さっきは一杯飲み終わりました。2杯目やね、水銀ソーダ。はい、2杯目はレモンソーダ。はい、レモンソーダ。今日割と食ってあげたの、ゆっくり飲んでます。はい、まあ、ね、無理して飲んでも使わないけどね。なんでね、キャベツは山ほどあるからさ。あ、ほんとだよね。畑にキャベツは山ほどある。食べたい。このキャベツ欲しいな。うまい。ナミちゃん、ご飯食べていいですか？どうぞ。はい、ちょっと白飯食いたい。白飯だ。カレーと白飯。カレーにしようかな。起きてしまう。腰痛。腰痛もしよう。腰痛もね。医者にコンセントをしろって言われたみたい。ちょっと後悔。ちょっと今外そうかどうか悩んでて。お腹にしてもいいかな。食べ放題に来てコンセントを外そう。食べ放題に来るのにすごい不適だけど、ちょっと外すわ。外すわ。コルテを外しているの。よし、全然違う。じゃあこれでまたね、食べれる、ね、よし、行くぞ。それからすごい気をつけた。食べて。食べて。終わったよ。
生きていけない。生きていけない。ごめんね、そこ。困る、困る。俺、エゴいないと生きていけないから。すごい困る。歌いたいとかって歌ったもんね。それでみんなでこうやって回したけど、みんな声が出なくて、もう歌えないとかって言って、でもなんか、お感動して帰りましょう。ちゃんと手すりつかまってたから、明るいうちからベロベロだからね。もう一信号アウトみたいな。何言ってるか分かんない。笑いが止まらなくなって笑いが止まらなくなっちゃう。飲むと笑っちゃう二人。